売れっ子のハンドメイド作家は人工的に作れます。人気作家ってどう生まれてるのか。お客さんってね、やっぱ買うっていうことを誘導されるの嫌がるのね、すごく。誘導されるっていうよりかは、リクエストが来たから答えたよっていう形にしてあげるのが一番お客さんが食いつくポイント。まあそんな話も次していくね。だからまずはね、好きなものを自分で分かった上でショップのイメージ決めて、作るものをね、最初本当に1個にしてみて、その代わりそれに対してものすっごい詳しくなって、どこまでもこだわるみたいな、接着剤1個こだわるぐらいになってほしいの。だって職人さんだもん。それをどうやって世に出していくかっつうのも説明していくね。